ナイトドライブ番外編。番外編。番外編というか、はい、今日はコーヒー。コーヒー。コーヒーをね、ええ、すごく漠然としてますけど、はい、まあ、スターバックスができてから、はい、まあ、カフェも広がって、ええ、あとはそのコンビニの、ね、コーヒーが美味しいとか、はい、マックのコーヒーが美味しいとか、はい、まあ、100円でも結構美味しい、ね、ええ、コーヒーを提供してるとか、はい、まあ、コーヒーに関してっていうのは、ええ、生活に密着して、ええ、そういう意味では安くて100円でも美味しいコーヒーが飲めると、はい、そうですよね、まあ、最初からそう思ってたんだけど、ええ、ブルーボトルコーヒーっていうのが、はい、まあ、墨田区っていうのはちょっとね清洲の方だっけな、はい、あっちの方意外な場所にできて、はい、まあ、そこは今はちょっとねいろいろおしゃれな店が増えたりしてますけど、はい、まあ、近くにもね、そうですね、中目の方っていうかなんかありますよね、ブルーボトルコーヒー、はい、そんなにね、はい、数たくさんスターバックスのようにね、展開してる感じではないんですけど、はいはい、とはいえ、行ったことないんで、行ったことない飲んだことないので語るなっていう話ですよね。そう、ブルーボトルコーヒーに関してはあまり、ね、飲んでもないからちょっと語ることができない。そうですね、なんかブルータスとか雑誌なんかやっぱバッと出てなんかバッとなんか来たぐらいでちょっとよくわかんない、何が特徴なのかもよくわかんないですけどね。やっぱりあそこはやっぱりマシンを自分なんていうのを入れて、そのね、はいはい、豆からずっと引いてる光景を全部見せて、ええ、まあ、より、まあ、コンセプトとしては、ええ、スターバックス以上に豆とかコーヒー作りにこだわってるみたいな、なるほどなるほど、ところを売りにしてるけど、ええとはいえ飲んだことないんで、まあまあまあ、そう僕は個人的にはスターバックスのコーヒーが好きだから、まあそうですよね、はい、コンビニとかコンビニコーヒーが美味しくなって、はい、まあ、100円で美味しいコーヒー飲めるってことはこれはすごくいいと思うね、はい、でまあ缶コーヒーも昔に比べると味は良くなったと思う、大昔って 逆に昔の缶コーヒーってどういう味でした？昔のね缶コーヒーっていうのは、まあ、代表的にはポッカ、あ、ポッカポッカね、うん、はいはいはい、が多分缶コーヒー大昔はね、あ、流行って、今の缶コーヒーと比べると、多分甘すぎるか、コクのない味。なるほどなるほど。コクのない味。そう、いかにも缶コーヒーの味。ああ、缶の味がする。あ、そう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 、そういう感じだったと思うんだよね。なるほどなるほどなるほど。だからそういう意味では今やっぱその美味しくなった、だと思う。缶コーヒーもね、美味しくなった。面白いですね。昔の缶コーヒーはすごくちょっとそうそう独特な、これはコーヒーって言えるのかなっていう缶コーヒー味がしたっていうね、ですごく甘かったと思う、今と比べてもものすごく甘かったと思う、そうなんですね。とあとはね、その価格に対して今、はい、スターバックスのコーヒーって値段ちょっとよくわからないんだけど、どれぐらいしてる、多分アメリカみたいな、アメリカーノみたいな普通のショートサイズで380円。え、そんな安いの？小さいサイズですよ。え、でもそんな安いの？そうですよ、小さくて、いや普通に、あとはなんとかチーノとか、なんかそうだ、なんとかチーノとか、ああいうのと600円ぐらい、なんとかチャーノとか、そういうのはもうなんか多分700-800円とかいくんじゃないですか。700-800円するの？パフェ並みだと思います。パフェも今もっとするのかよくわかんないですけど、パフェとまあちょっとコーヒーは違うから、まあ、コーヒー前提でなんとかチーノ、もはやパフェみたいな、いや、なんとかチーノまでをコーヒーとして、ああそうですね、はい、とまあ600円ぐらいだと思いますよ。私だからまあ例えばまあコーヒーの値段にしてもね、はい、高いか安いかっていうのは考え方だから難しいと思うんだよね。お店側からした時に、まあ、例えば600円でコーヒー出すでしょう、はい、うちもカフェやってるんで、決して儲かるとは言えないんでね。まあまあそうですよね、だって、はい、時間制限があるわけじゃないから、スターバックスなんか見てるとみんな作業してるでしょ。そうですね、だからパソコン開きながらコーヒー一つで、はい、まあ、例えば3時間過ごされたとしたら、はい、600円払っても1日200円であの場所を借りてる、はい、1時間200円でその場所を借りてるわけ。まあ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 、確かに、だから単純にコーヒー1杯が、いくらしてそれが高いのか安いのかっていうのは、いろんな要素があるからね。まあそうですよね。ただ単にその1杯のコーヒーの味とか、それだけで見ちゃえば、まあ、100円でね十分美味しいコーヒーが飲めるというのはね、はい、それはまあ味に関してはそうだと思うんだけど、はいはい、
はい、そうすると1時間あたり97円使ってるわけよね。あ、24時間で割るとってことですか。そうそう、30日の24時間で割ると、はい、7万円のワンルームで生活してるときに、その要は7万円の家賃っていうのは何かっていうと、1時間あたりその場所にいることによって100円払ってるっていうことになってくるわけだよね。面白いですね、はい、だからまあ家にいるだけでも、まあ、3時間いれば300円使ってるわけだよね。まず考えたことないですよ、それね。そうそうそうね、はいはい、っていうことはそれでもっと言えば、じゃあ家賃100万のところで住んでる人は、1時間あたり家で過ごすのに、1380円使ってるってことなのね。なるほどなるほど、ね、約1400円でしょ、はい、はいはいはい、はい、そうするとそこの家賃で見ちゃうと、2時間いるだけに1800円使ってるわけだよね。なるほどね、はいはい、うん、でそうやってまあ1時間あたり、その席料って言ったら変だけど、その空間を使う値段としてさ、はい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 、どれぐらいだったら高いのかとか、ね、まあまあそうですよね、安いのかっていう、そうですよね、ホテルでじゃあコーヒー1500円、一杯1500円で1時間でいたらっつったらね、とかありますもんね。そう、あのホテルのコーヒーっていうのはね、まあ、ホテル全体のあんだけの費用をかけて作ってるってことを考えれば、あの頭では理解できても、なんとなく感情的に1500円のコーヒーはね、嫌なんだよ、高いとしか思えない。まあそうですよね、だってルームサービスで、いいホテルとかのルームサービスでカレーとかで3500円とかひどいですよね。ひどい値段取るじゃん、まあまあ、ひどいっていうか、まあ、それなりに美味しいのだと。いや美味しいかどうかも分かんないし、でもとにかく全てにわたって高すぎる。確かにそれはありますよね、ルームサービスはそうですよね、これは、はい、まあ、あの実際こんだけの費用がかかってこうであでっていうことよりは、もう感情的にそこまでの値段になると高い。確かにそうです ね。だからまあちょっとホテルでの飲食はね、まあ、別横に置いてみた場合ね、コーヒーに戻しましょうか、じゃあ、はい、コーヒーは、あの人によっていろいろあると思うけど、まあ、スターバックス花桶派って言いながら値段知らないけど、 あそこのは美味しいっていうことは間違いない。なるほど、はい、ブルーボトルコーヒーはじゃあ今度ちょっと飲みに行った時にまたちょっと話せばいいかな、はい、そうですね。なんかでもなんか今いろいろ個人でもすごいコーヒー、昔からそうですけどコーヒーのなんかにこだわってるお店いっぱいありますよね。 あとは個人で豆をね、あの買ってきて自分で挽いて飲むみたいな、そうだからそういうのを売ってるその、あの店舗でもあのオーナーがすごく豆にこだわっててとかいろいろあるじゃないですか。この近所にもね、もうなんか結構流行ってるところとかもあるけれども、だからそうなんか奥が深すぎても全然わかんないです。コーヒーをね引いて飲んでみようかっていうふうに思うことあるんだけど、あれって結構思ったりするときあるんだけど、あのマシンを洗うのって簡単に洗えるもんなの。要はそこが俺にとっては結構重要でね、いや手入れが大変だともう絶対使わなくなっちゃうね。いや私も分かんないですよ、それ店のマシンとかはある程度ちゃんとしないとあれですけど、個人のお家でやるのがどういうのか、ってこう引くやつじゃないの。あでもあれって水洗いしてすぐ終わりなの。ちょっと全然分かんないです、まあ、その辺もねちょっと情報が僕はないんで、だからそれなのにコーヒーを話してるって、ね、そうなのにコーヒーを話してるって、まあ、まあ話すのは自由ですからね。あとはコーヒーすごく飲むから、まあ、もっぱら缶コーヒーですよね。でもそう缶コーヒーはものすごい飲むんで、一応そういう点においてコーヒーを語るちょっとの資格があるという、ね、そう いいんですよ、別にコーヒー飲まなくたって別に語るのは自由ですかね。そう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 、全然ね。あとはもう一つはコーヒーについてだと、はい、女性要はね、あの分かんない、あのスターバックスってコーヒー以外、要は女性でコーヒーが苦手っていう人もいるでしょ。はい、そうですね。そういう人はスターバックス行って何を頼むの。いやあそこって紅茶があるの。紅茶あると思いますよ。あ紅茶もあるの。ありますあります。だなんとかチーノとかその生クリームこってりなんとかとかそういう系じゃないですか。大体主にそういうコーヒーが苦手な人ってよくあるパターンだとやっぱ紅茶でしょ。紅茶ですね。紅茶はね逆に僕はあまり飲まないけどね。あめったに。ああそうだ、あと豆乳なんとかとかもあります。豆乳ラテみたいな。そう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 、あれはなんか体にいいから。だからそういうコーヒーのからどんどん外れてきてるバージョン。違う、それはだからスターバックスでコーヒー以外に何やるのっていう話だったから、紅茶とっていう豆乳も、まあ、そうですね。スターバックスと、まあはい、あとあ有名っていうかあとはどこだ、タリーズとか、あとはどこあるのか、ね、昔からドトールとか。ドトールはやっぱり日本の梅田コーヒーとか。あ
日本だとあそこが美味しいでしょ、上島。上島の美味しいです、黒糖。上島がこれが、これ絶対美味しいです。絶対美味しい。これ皆さん本当に飲んだことがもしない人、上島の黒糖コーヒー。みんな知ってると思いますけど。すいません。知らないのは 俺だけだみたいな。そうですよ。ね、そうですよ。お前そんな当たり前じゃないかっていう。いやでも随分前に飲んだことあると思いますよ。でも。あ、そうですか。はい、もう何年も。いや飲んでるよ、飲んでるんだけど、そんなにポピュラーなのね。ポピュラーです。でもこの間初めてあのキオスクみたいな電車のところで、はいはい、黒糖ミルクコーヒーのペットボトルが置いてるのを見ました。あ、それ買った？いや買ってないです。それもちょっと飲んでみたりするのに。じゃあ飲んだことあります。あとはじゃあ最後に、コンビニのコーヒーとしてどこが今一番人気が高いんですか？コンビニコーヒーは。飲んだことセブンイレブンですか？いや私は飲んだことあるのが、ナチュラルローソンの。ナチュラルローソン、はい、それは美味しかったですよ。美味しいんだと思って。ちなみにマックのコーヒーって美味しくなったの？知らないです。あ、それも知らない。コーヒー、はい、全く知ら、いろいろ知らないのに今日はコーヒーをいろいろと語らせてもらいました。ナイトドライブですね。ナイトドライブの番外編を今やってまして、はい、音楽は途中ね、あのおすすめ曲がやっぱムーディーなのが多いんですよね。いやそんなことないですよ。もうロックか何から、別にナイトドライブだからといって、あのムーディーな曲を書くよっていうわけではなく、ロックから、まあ、パンクロックまで。あ、でも、まあ、夜にあんまりロックとかパンクロックとか聞かれても眠りに入りたいんですけどね。まあそうなんだけど、そういう時もあると。あ、そういう時もだから曲は別に、あのなるほど、ジャンルは問わないんで。あ、ジャンルは問わないです、ね、皆さん、はい、ジャンル関係なしにリクエストがあれば、あと思いついた時にポッて押してくれてたりとか ね、 そうですね、はい、なかなかあの DM でそういうメッセージとかリクエストって送りにくいじゃない。面倒くさいですよね。そう、面倒くさい、そんなのやってらんないよって感じで、まあ、勝手にやってくださいっていう感じだと思うんですが、まあ、徐々にでもそういうメッセージが増えてくればいいかなと。はい、まあ、うちはまあこういうスタンスで、はい、ちょっとねこういうのをたまに、ナイトドライブ やっていきますし、はい、たまにガールズが入っての、はい、そういう番外編をやっぱりそれはそれで時折挟みながらやっていきたいと思います。まあ、はいはい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。Live life as yourself. Boys, don't cry.